だなんとなくやってみようは良くないと思っています。まずなんでそれをやるんだろう、こうするとどういう効果があるのかなって考えて当たりをつけてみて、そっかこういう風にするとこうなるからやってるんだ、私もこうなるかもしれない、だからやってみようとか、ただなんとなくじゃなくてこうなるからこうしようみたいなね、まず深く考えて自分が何のために何を目的にやるのか考えてみましょう。はい。